桟橋の方でもないわよ。もちろん海の方でもないわよ。海とは反対の方のちょっと上を見上げてみて。そう、ここよ。淡い青緑色の冠をかぶった私、見えてるわよね。初めての方もいるかしら。私、ウィーンと申します。私がこの場所に生まれたのは1934年。それ以来かれこれ81年、ここから横浜の夜景を見続けているの。ウィーンっていう名前はこの港に立ち寄った船員たちが名付けてくれたの。いいでしょう。他にキングとジャックと名付けられた建物もいるけれど、私は私の名前を一番気に入っているわ。どうぞ皆さん気軽にウィーンと呼んでくださいね。あら、さーて、本日はスマートイルミネーション横浜2015にようこそいらっしゃいました。横浜の夜景がいつにも増して素敵に彩られるこのアートイベント、私の目の前にある象の花パークや横浜大桟橋でもたくさんの作品が輝いてるでしょ。4年前に開催されるようになってから毎年この日を楽しみにしてきたわ。その中でも今年は特に楽しみにしていたの。どうしてって、それはね、今年は私に歌ってほしいってリクエストが来たのよ。あー嬉しい。81年生きてきた中でもこんなに嬉しくて楽しいことはないわね。一緒に歌いたくなったら、船着き場にいるあなたも、テラスの入り口にいるあなたも、みんな、いつだって一緒に口ずさんでいいのよ。それでは、まずこの曲から。横浜といえば、やっぱりこの曲ね。ブルーライト横浜。
横浜でした。改めましてこんばんは、私クイーンと申します。横浜の海を24時間365日ずっと見守り続けているわ。